こんにちは。こんにちは。毎日夕方5時から更新しております、今日のアクセサリーのコーナーです。よろしくお願いします。今日はね、前にも今日のアクセサリーで登場したことのあるとあるキャラクターグッズを持ってまいりました、何でしょうか。ダンボーだ。そう、またこの子。ただ、前紹介したものとは違うものです。今回は、あ、電源？はい、AC アダプターです。 AC アダプターってことは、そっからケーブルを挿すんだ。そうそうそう。で、iPhone とか iPad、まあ、その他端末を充電するためのポートですね。なるほど。そこまで暖房にしちゃ う, もうだから、本当に実は暖房って昔ケースもあったのね。あったの。そう、iPhone 用ケースもあったんですよ。そう、知らん。パワーサポートのエアジャケットって知ってる？あれの暖房モデルがね、あったの。今はもう終売しちゃってるんですけど、それを装着し、暖房のケーブルを接続し、この子を挿すと、まあ、入り口から出口まで全部暖房みたいになるわけですよ。どんだけ暖房つけない。で、外では暖房バッテリーでやっぱ充電すれば。暖房バッテリーを使ってるよ、私超愛用してる。そう、じゃあ家ではこれで。あー、なるほど。常に自宅でも、外出先でも。え、なんかそれ、特別なこととかあるの？普通機能は至ってシンプルです。なるほど。ポートはですね、2つあります。あ、でポート2つあるのいいじゃないですか。そうなんです。一応ね、Android と、まあ、iPhone 系の Apple 製品ってことで Android と Apple って書いてあるんですけど、別にポートを差し間違えたかといって大きな問題があるわけではない、で、両方合わせて 3A の出力ができます。つまり急速充電に対応している。あ、なるほど。 iPad なんかも iPhone6 Plus なんかも最適なスピードで充電できるようになってます。それいいですね。ただ、急速充電を2台同時はできない。なるほどね。背面にも顔があるんです。大きさはこれ 6000mAh の暖房バッテリーなんですけど、まあ、この子が一番サイズ的には近いかな。なるほど。暖房のさ、バッテリーっていっぱいあるよね。いろんな種類あるよね。私さ、3個持ってるもんだって、でもこれは持ってないんだ。ほんと、1番でかい、1番あれが初代でね、この子が2代目で、その後フレーバーシリーズっていうのがある。あー、色付きのやつだ。カラフルの S 島さん、それです。あ、これ違う、そのフレーバー。あ、カラフルのやつ。何色持ってるんだろう。黄色っぽかった気がする。パンプキンかな。バナナかな。なんかね、何種類もあるんです、で、その後にこの間紹介したプレートとブロックっていうのが。プレートとブロックは持ってる。あ、そうそうそう、あれはね、一番新しい子たちなんで。新しいんだ。そう、最新モデルなんです、もうね、だからもう暖房ファミリーになったよね。暖房ファミリー。そう、暖房ファミリーで、さらに私、机の上に暖房のフィギュア。めっちゃあるよね。そう、めっちゃ置いてある、ね、5種類ぐらい暖房いっぱいあった。そう、バッテリーでさ、3つとか置いてあって、暖房のフィギュアも3体とかいるので、もうなんか暖房パーク状態に、新たな仲間ですよ。で、今回の暖房さんはですね、毎度おなじみ、目が光る。あ、光るのこれはございません。あ、なるほど。今回の子はですね、光らないんですよ。なるほど。申し訳ありません。これは光るんだっけ。その子はね、光るよ。光る、押すと光る。私の持ってるやつにどっちも光らなかった気がする。そう、ちっちゃい子たちはね、ちょっと光らないんですよ。そう、で、1万ミリもね、光らない。ちょうど光らないやつしかも。ちょうどいい感じ。これも良かった、機会があったらね。あったら6000もぜひ。で、ぜひこの子と一緒に使ってほしい。先ほどケーブルだ。そう、お話ししたケーブルですね。これマイクロ USB のタイプなんですけど、ライトニングもあります。ある。あ、なるほど。ライトニングとマイクロ USB のコネクタがセットになった2 in 1タイプもあります。で、長さもね、それぞれに4パターンぐらいかな。結構種類があるので、全20何パターンぐらいから自分が一番使いやすいケーブルっていうのを選ぶことができます、これはね、短い10センチタイプなので、この子はですね、ちゃんと光るんですよ。目が。そう、ケーブルなのに。ちゃんと光ってる。光ってる。ケーブルもね、ちゃんと充電状況によって目の光り方変わるので、デバイスには充電してないけど、通電してる時は赤で、デバイスに給電してる時は黄色ってこと。 iPhone がもう満充電になってるんだけど、繋がってるみたいな時は目が赤。なるほど。
iPhone に充電している、うん、iPhone に限らず Android でもね、うん、とにかく何かのデバイスに充電してるときは黄色く光るっていう、じゃあもう赤になったら外して OK ってことだよね、マックスってことだよね、そうそう充電できたよって、ね、もうあの休ませてっていう状態です。なるほど、そんな感じでですね、了解です、いろいろと使える暖房グッズに新たな仲間、うん、こいつ暖房 AC アダプターが仲間入りしました。収納もできます、うん、例えば家庭用のコンセントに挿すと、もう一つのポート、家庭用コンセントって大体縦に2つあるじゃない、口が、うん、でもう片方を塞いでしまうかしまわないかなどの使い勝手はですね、生地の方でしっかりとチェックするので、あぜひ微妙だね、うん、そうちょっともう一個刺すやつが普通の、うん、なんか掃除機とか、うんうん、ちっちゃいやつならいけそう、 そうなんかもう一個同じぐらいのバッテリーとかパソコン、うん、PC の Mac のやつとかなら無理そう、アダプターはね多分無理な気がするんだけど、だよね、うん、まあ、その辺も含めて、うん、記事の方でチェックするので、ぜひ記事の方を見ていただけたらと思います、はい、こちら、うん、暖房、うん、AC アダプター商品が気になった方は概要欄にアップバンクストアへのリンクがあります、はい、でもっと詳しく商品を見たい、自分家であの、ね、他で一緒に使いたいものと合うかどうか知りたいっていう方は、うん、レビューの方で詳しく書いておりますので、うん、レビューのリンクも概要欄にあります、ぜひそちらからチェックしてみてください。地球そしてあれです、うん、今日もですね、うん、セールの告知を入れさせていただいて、あのアップバンクストアでは17時から18時まで毎日タイムセールを行っております。また来たそちらもですね、概要欄にある記事に飛んでいただいて、その中にセールへの入り口がありますので、ぜひそのセールも合わせてチェックしてみてくださいでは本日は暖房、うん、AC アダプターをお送りしました、はい、また明日、また明日、ご視聴ありがとうございました。毎日夕方5時の更新、今日のアプリ、今日のアクセサリー動画はアップバンクでも同時に記事が上がっています。ぜひ合わせてご覧ください。さらにアップバンクの記事では、下にコメントがあります。そのコメントをしていただくと、毎日一人素敵なグッズが当たるかもしれません。要チェックです。ではまた明日の夕方5時にお会いしましょう。引き続きアップバンクをよろしくお願いします。バイバイ。